今日はゲリラ雷雨発生リスクが高まるところが多い予想なんですけれども、そもそもこれはどうやって発生するんでしょうか。はい、これはね、上空と地上の温度差っていうのがね、絡んでくるんですよ。こういった雷雨をもたらす時の天気の主役はね、この積乱雲と呼ばれるものになります。はい、でこの積乱雲が発達をしていくということになるんですけども、普段ご覧になっている、雲、空にいろいろ浮かんでおりますが、この積乱雲ね、背が高いんですよ。時には上空10キロ以上まで、この伸びるような発達するようなこともある、こういった積乱雲から雷が起きる、こういったことになるんですけども、条件としてはですね、一つ、温められた地面、そこから熱がね、上昇気流として上がっていきます。でその時に上空強い寒気があると、よりこういった雲、背の高い方向に発達をする。積乱雲まで発達しますと、強い雨や雷をもたらす。これがゲリラ雷雨 の正体なんですけれども、はい、雲自体はね、一つ一つそれほど大きくはありません。ですのでね、晴れたすぐそばで雨が降っている、しかもそれが強い、こういったことがね、起きやすいということになりますね。はい、今日のお天気、条件としても積乱雲発達しやすい状況なんでしょうか。そうなんですよ。時折雷の観測も出ております。そして今お話しした非常に狭い範囲で雲が発達をして、雨が降っているすぐそばで晴れている、こういった特徴が、ね、今近畿地方などでも出ております。はい、でこういった雲の発生というのはこれから午後にかけて東日本、北日本の広範囲含めてですね、出てくる見込みです。はい、で雨雲の予想で見てみますと、やはり、ね、気温が上がるっていうのが条件としてありますから、この日中、特に午後になってね、大きく雲が広がる見込みです。で今日上空の寒気も、ね、真冬と言っていいぐらいの非常に強い寒気が入っておりますから、なかなかね、範囲も広くこの不安定な状況が続きます。関東などについては、夜になると峠を越えていくものの、この北陸以北については日本海側を中心にまだ夜も、急な雨や、雷雨、突風などに要注意ということになりそうです。ゲリラ雷雨発生のリスクについても最新情報はお天気アプリウェザーニュースからご覧いただけます。